チャンネル登録よろしくお願いします。ドインドインドイン。天気曇りですね。キャンプ2日目の朝です。回しましょう。腕を伸ばして大きな円を描きます。反対側へも体を回します。1、ユニオンですから。デージマーさん、うますぎてごめん。激うまやすさだからよ。ユニオンのコロッケ。これ言うと試験。外で来た？うん。ちょっと待ってよ。ちょっと待ってて、あんた手伝ってから言いなさい。食べて洗い物とかはもう朝からしてるよ。またハーキー。挟まる？じゃあ買った人にだけね。何話か。
はい、今日の朝ごはんです。ホットサンド。そういえばさ、どうもどうも、長男でございます。僕は今、沖縄東村でやっているつつじ祭りに来ております。さて、どこにいるでしょうか？ここでーす。ここ。正解はですね、橋の柱になっておりました。ポケモン、ゲットバセ。なんでこれ一発ギャグ。もっと面白いのお願いします。ウィーン、ウィーン、ウィーン。福山、挟ま。なんでこれ正治と挟まるの間違い。もっと面白いのお願いします。真実はいつも一つ、二つ、三つ、ワンベンターって混乱。じゃんじゃん。
そうしてる。借りてるんだよ。そうしてるって言ってる。上着着て。上着2枚ある。ジャンパーじゃないの。いただきます。うまい。マクライト最高です。撤収完了。イコパークさんありがとうございました。